6メートルを超え、川坂大橋の水位が7メートルを超えています。この後、北川ダムの放流量がさらに増えます。今後も水位が上昇しますので、家屋への浸水も想定されます。安全な場所に避難し、命を守る行動をとってください。こちらは防災北川総合所からでした。また横な感じで走ってください。